楽しい谷川岳ロープウェイを登ってみたよ。なかなか快適でしたが結構長かったですね。ここからもルート分岐してるんですね。このまま登山して上越方面に行ってくださいよ。車で来てるし軽装だからね。あ、リフトがあるってことは追加料金が発生するんですね。ここまで来たらやるしかないですよ。そういえば初めてのリフトですかね。立派な建物とかよく建てたよね。どうやって資材を運んできたのかって謎はありますよね。そしてこのリフトですよ。リフトって正直ちょっと怖いよね。せっかく綺麗に晴れてたのに曇ってきたので早く登らないと。本当にこういうところが期待を裏切りませんね。途中まではなだらかでしたが、こうして見ると急勾配ですね。当時は東部グループだったけど、今は星野リゾートが運営してるみたいだね。このスケール感は人気もうなずけますね。さすがに肌寒いですけどね。作業者もかなり年季が入ってるけど、なかなか持ってこれないよね。ロープウェイに詰める大きさではないですよね。こんな GPS ロガーありましたね。下ろしたてのロガーの精度が不安だったから一応2つ持ってきたんだよね。結局こんなところで電池交換してますけどね。昼食はロッジでカツカレーですか。これがまた美味しくてね。山の上で食べるものとしては意外と正解なのかもしれませんね。腹を満たした引き換えに完全に曇りましたね。私にとっては青空だよ。リフトに乗らずに登山道を歩いていれば天候も変わりそうですね。大雨で足場が崩れたら面白いですけどね。テレビデビューしちゃうよ。結局リフトに乗るんですね。まあ妥当な金額ですよね。落下防止のバーがないタイプのリフトですか。バーがあっても怖いのは怖いよ。無事乗れましたね。失敗してお尻を強打したり落下すればいいのに。動画的な面白じゃなくて、たくさんの人に迷惑をかけることになるからね。迷惑系 YouTuber だ。存在自体が迷惑だから消えろってよく言われるからね。写真撮ってるからピースしてくださいよ。そんなにハメを外してるように見えるかい。もっと楽しめばいいのに。頂上に写真が転送されるわけですが、どうやって転送してるんでしょうね。意外と大掛かりな仕組みなんだろうね。一眼レフのシャッター音が懐かしいですね。もう重いカメラを背負わなくなりましたからね。結局気合の入ったレンズが重くなったので、トータルで見るとあんまり変わりませんが。あんまりそういう機材も持ち歩かなくなったからね。だからデジカメが売れなくなるんですよ。でもこの時代はデジカメ業界が絶好調だった頃ですからね。選択肢は豊富にあったよね。だいぶいい感じに紅葉してて期待できますね。空は真っ白ですけどね。この時点でかなり寒いんだけどね。我慢するしかないですね。投資するほどじゃないでしょうからね。マイナス30度の世界ほどじゃないですよ。前もどこかで話したけど、設備が故障してるマイナス30度の世界しか体験したことないんだよ。その話の謎は2つあって、なんで入ったのかってことと、なんで閉鎖してなかったのかってことですよね。平成初期のおおらかなエピソードですよね。カメラのアングルがさっぱり定まらない。手持ちだし電動ズームだからね。風景の面白さは往路より袋って感じでしょうかね。ただしそういう時に限って録画に失敗するんですよね。野球が延長してみたい番組がちょっとしか録画されてなかったりね。まさかのビデオデッキの話だった。 G コード予約のおかげで時間とチャンネルは間違えなくなりましたが、標準と3倍を間違えて途中で終わっちゃうこともありましたね。機種によっては録画予約した後、録画タイマーボタンを押さないとダメだったりして、その事故も多発しましたね。後期のソニー製ビデオデッキはリモコンがかっこよかったけど、スティックが折れるよね。これって群馬の旅をリプレイする動画でしたよね。そうですよ。だからリフトに乗ってるんですよ。寒いぜ。今までの話は夢の中だったのか。右側に降りるようですが、左右わかります？これだけの時間遅れればわかるよ。パニックになると左右がわからなくなる病気ですからね。地味に大変な病気だ。ということで山頂までやってきたよ。多分山頂という言葉は適切ではないですけどね。素敵に色づいていていいですね。曇っているのが残念ですが、それがかえって雄大ですね。登山の趣味はあんまりないんだけど、こういう景色を見ると山っていいなって思うね。ずんだは絶対遭難するんで、登山はしない方がいいですよ。こういう岩が大自然って感じで紅葉しますね。パワースポットって感じだ。ただ谷川岳は人気がゆえに死傷者が多くて、ギネス記録に認定されているという不名誉な側面もあるよ。山を舐めると痛い目に遭いますよ。鳥居がいっぱいありますね。神聖な場所ですよね。せっかくだからちょっと歩いてみようか。動かないと寒くてしょうがないですからね。あんなニコニカだったのに、ここは富士カラー経済圏なんですね。
当時の観光地におけるフィルム業界の熾烈な争いって映画になりそうなぐらい面白そうですよね。それを作るならフィルムを現役で使っていた世代が生きているうちにやらないとね。まだ70年は大丈夫ですよ。あ、晴れてきた。山がいっぱいあっていいですね。谷川岳ロープウェイって表記なんだね。青空が広がってよかったのか悪かったのか、ここは素直に喜びましょうよ。ゴールデンウィーク中はここもおしくらまんじゅう状態だったんでしょうね。80年代バラエティ並みに危険極まりない光景だよね。神々しい鳥居ですが先に道がないように見えますね。天満宮なんですね。しっかりお参りしましょうね。ダンボールで駆け降りたら気持ちがいいだろうね。発想が平成初期なんですよ。そしてリフトの駅にやってきましたね。意外と立派なんだよね。紅葉が綺麗ですし、いつまでも見ていたいですが寒がってるのが鬱陶しいですね。また曇ってきましたし、そろそろ帰りましょうか。ということで今回はここで切るよ。ご視聴ありがとうございます。次回もまた見てくださいね。まだまだ続くよ。楽しみに待っててね。